2018年、なんだっけ、10月25日か。これの小テストですね。A イコール2の1のマイナス1の、いいんですか？それで、1のマイナス2、3、9で、4、2、3のマイナス1の、こんな感じですか？これ21マイナス1、21マイナス2、3、9、33マイナス1、2の11。これに対して、イメージ A の規定を求めます。それで、これ業況変形しますね。そうすると、業況変形してその結果からどう導くかっていう話をしますけど、そうすると、ちょっとその基本を言っとくと、何本だっけ今A1A2A3A4 ですか。これ行基本変形、複数回の行基本変形の構成でもいいですよ。でこれ B1B3B4 が整理しになるとします。でこの時ですね、大事なのは C1H プラス C プラス C3A3 プラス C4A4 イコール0と C1B1 プラス C2B2 プラス C3B3 プラス C4B4 イコール0が必要十分条件になります。それで行基本変形っていうのは要するに行基本変形は、左から基本行列をかける、この場合 4×4 ですね。で基本行列正則ですね。だからで基本行列複数だから、要するに P1 から PL ですか、これ何個あってもいいんですけど、こうなりますね。でこれ P にすると正則ですね。ですから、A1…A4 の、C ですね。C1C3C4 がはイコール0と、これ P かければこれになりますから、ゆっくりいくと P ですね。これが正しますね。でこれ B ですから、B1B4 の C が0というふうになります。ですからこの線形関係があったら、同じ線形関係が B の方にも出ちゃいます。それが基本です。それでじゃあやっていくと行基本変形しちゃおうってわけです。で、競技の階段行列にしちゃいましょうか。どちらでもいいんですけど、1行と
2行を交換すると、どうですか？4273311。それで、どうですか？それで、こちらに行くと、で、今度はこの1を使って下を消していきましょうか。あ、これなんか恐ろしそうな計算になりますけど、あ、どういった、よいしょ。そうすると、これ1マイナス2、3、9ですか。それで、これなんか間違ってるかもしれないから、ゆっくりいきますね。1マイナス2、あ、間違えちゃった。2、1、マイナス1、2ですか。2マイナス4で、6、18ですか。引くと、5ですか。5マイナス5で、マイナス16。0、5マイナス5、マイナス16ですか。おお、大変だ。で、4、2、7、31ですか。で、これ2倍か。4、あ、俺何やってんだ。引くのは4273411で、4マイナス8の12の引く30が大変ですね。これ10、マイナスとこれ10でこれ0ですけどね。マイナス5ですか。10マイナス5マイナス5ですか。大変だ。ゾッとしますけど。それで、次のここも計算するのか。3マイナス1、2の11。3マイナス1、2の11。3マイナス6ですか。なんかすごいです。3マイナス6。サザンが9。それで、3927だから、引くと5で、マイナス7で、マイナス14かな。マイナス7でマイナス16。おお、なんかすごいね、これ。ちなみに、これもうちょっと地道にやるとしたら、ここの5を1にしますね。あ、地道にやるか。ピカッと光るのはここで、2行のマイナス1倍を4行に行くと、ここマイナス2で、これ0、0、0ってなりますね。そうすると、あとは楽ですね。あ、そんなのピカッと光ったりするんですけど、まあ、あんな光らなくてもいいですよ。それで、まあ、ここはまあ言っとくと、何やったんだっけ。2行に1行かけるマイナス2倍、3行に1行かけるマイナス4倍、4行に1行かけるマイナス3倍ってことをやってます。いいですね。そうすると、どうしようか。5分の1倍しましょうか。2行を5分の1倍します。そうすると、0の1マイナス1マイナス5分の16、なんか恐ろしいものが出てきましたけど、
こうですか。こうかな。で、そうすると、ここはいいとして、次はこの位置で上下全部消せますね。それでどうしたっけ、というわけでゆっくりやっていくと、10倍しまし10倍し、あ、2倍するのか。2倍すると、1、0ですか。で、それで、ここを、マイナ、2倍して引くと、あ、加えると1ですか。ちょっと待ってください。ここは大丈夫なのかな、間違ってるような気がしてきた。あ、やっぱりここマイナスなんですね。そうするとここマイナス5分7か。そうするとなんか結構大変だな。それでもうちょっともう一回計算しますね。6を引くとマイナス7ですね。18は合ってますね。でそうするとここは、あ、大変だ。2倍を加えるとマイナス14だから、5分の1なの。で2倍すると30、なんかすごい数になるんじゃない、嘘。2倍すると5分の32、ここなんか変だな。あ、大丈夫だ。2倍して加えるのが32と45、引くと、まあ違ってるな、ここ。2倍を加えるとマイナス30、マイナス5分の32で、これ足す9か、45、13なのかな、こんな感じですか。あ、なんかすごいのになりましたけど、合ってる。それでここがまだそのままで0、1マイナス5分で、お、大変ですね。それでここ10倍して加えるとどうなりますか。まあここを2倍して加えるだけですけど、00、それで何2倍マイナス14だから、引くと 9ですか。で2倍するとマイナス32だから27かな。なんか汚いですね。あ、これ5分のが出ますね、多分。あ、ここちょっと大丈夫、こうなります。10倍して引きます。そうすると大丈夫ですね。それで、それで次何が来るかというと、これ
これ実はもう気づけなかったんですけど、ここの消えちゃいますね。だから、5倍して、これ引くと0000000になります。それで、次はここを1にできますね。3R×1=9分の1、9分の1ですね。10、5分の1、5分の、なんか、それで、ちょっとなんか、やっぱり目の調子がおかしいって、みんなにいつも言い訳してますけど、これ本当らしいで。そうすると、どうですか？これ5分の1倍数5分の3で1002になるのかな。で、5分の7倍すると、20、5分の7、5分の7だと5分の21で加えたら5で、ここ1ですか。こうなるのかな。こうなります。というわけで、これが B にしましょうか。お、大変だ。というわけで、じゃあ、ちょっと結論を言うと、A が、B イコール10020101001003の0000になります。で、そうすると、まず、右側で何を得るかというと、これ B4 ですか。 B4 は B4 は、なんだっけ、213だから、1、あの、い、えっと、2倍の B1 プラスで、0100の、1倍、B2 ですか。で、3倍の B3 というふうになります。というわけで、これ、イコール書いてあるけど、非自明な線形関係があるわけで、というわけで、これからわかるのは、イメージ B って、あ、じゃなくて、いいや。で、これからですね、さっき説明したけど、A4 が、2倍の A1 プラス、A2 プラス3倍の A3 であることが分かります。で、C1A1、もうこれ見たら分かるんでしょうけど、ゆっくりいくと、これイメージ A ですね。イメージ A のベクトルってこんなふうに表せちゃいますね。そうすると、これ、ちょっといい加減しか書かないけど、これを、これで代入すると、何になる？C1 プラス、2倍の C4 の H プラス、C2 プラス C4 の A2 プラス、C3 プラス3倍の C3 の A3 って書けますね。というわけで、分かったのは、イメージ A というのは、実は A1、A2、A3 で貼られることが分かります。生成されることが分かります。どちらでもいいですよ。そうすると、で、次は、H、A2、A3 が、一位独立だってことですけど、C1H プラス、
あ、これもう0倍の A3、4だと思いましょうか。これが整数としたら、これから C1、B1 プラス C3、B3 プラス、もう0ですね。もういいですね。まあ、これゼロだから0でいい。これはわかります。そうすると、これ左辺は C1、C2、C3 のここ0ですね。これ0だから、したがって C1 イコール。だから何が言えるかというと、これも大事ですけど、今示したのはこちらに書きますけど、A1、A2、A3 は線形独立、どちらでもいいですよ。線形独立です。だからイメージ A の規定は、イメージ A の規定は、A1、A2、A3 として取れます。だから、したがって A1、A2、A3 はイメージ A の規定です。ということは分かります。何か他にあるかな。ちょっと待って。まあ、こんなもんにするか。